3度目の澤田さん、はい、今日は何が良かったんでしょう。今日はね、うん、俺にぴったしな芝生の長さが良かったのかな。それとメンバーね、あの加藤義明さんが一緒に回ってくれたから、それについていくなり追い越したり、うん、それが良かった。2度目の優勝の竹内さん、ありがとうございます。今日は何が良かったんでしょう。やっぱし回ったメンバーが本当に良かったと思います。宮尾さんだとか、ゆきさんだとかすごく、あと熊谷さんとみんなが良かったから、ちょっとついていくのに必死でした。どころかね、引っ張っていったんだよ。いやいやいや、違います。もう引っ張っていくどころか、ついていくのやっとだったよ。